水戸に来ました。まあ金曜日じゃないんですけど、ちょっと用事があって。あ、月曜日ってことは、あのパルルンの人気男性 DJ が喋ってるということで、ちょっと元気づけに行きたいと思います。よいしょ。まあなんといっても水戸芸術館のね、劇団員さんですからね、もうたくさんの見学するリスナーさんをかき分けて、あれ、あら、あら、リスナーさんはいない。あ、一人寂しく、かわいそうに。じゃあ孝太郎兄貴が元気づけに行ってあげよう。俺はねとっても優しいので、ちゃんとメールを読んでるこのタイミングでね乱入してあげますよ。さてと、やってるやってる。もういよいよこう忘れられない誕生日になるんじゃないかなと思います、はい。そして今日といえばリアルに GoTo したいのはやはり東京ですね。どうしても行きたいラーメン屋さんがあるのです。ですが僕より高校生の娘に修学旅行で東京に行かせてあげたいとね。やっぱコロナ禍でやっほコロナ禍で中止が相次いでいるからね、多分それはお父さんとしてはありますよね、思いとしてね。えらい、代わりにコロナが収まったら東京に連れて行ってあげたいから、しっかり貯金しておかなければ、コンボックスにも行くからね、待ってて、マイハニーセリーヌといただきました。成長してる。ヒューじゃないよ、いつの間にハニーになってる。成長してる。お土産はあのぜひキャッシュで大丈夫です。シカト、はい、山口から豚骨ラーメン、ありがとうございます。シカト、何乱入者金曜日の王子さん、新宿でマッサージを受けていたんじゃないんですか。プライベートジェットで来ました。せっかくだから喋ったりです。もうそこにあります。何番ですか。3番3番